皆さんこんにちは、こんばんは。心リンクゲームズベイくんです。よろしくお願いいたします。さてガチャのお時間がやってまいりました。その前にこちら無課金でやっております。よろしくお願いします。来ましたね。つかすごいツムが、来てくれました。こちらご覧ください。ドドン、ミッキー、ドラド、グーフィーの34でございます。でね、すごいのが、このね、説明見てください。ボイス付きツムって書いてるんですよ。34、ミッキー、ドナルド、グーフィー、それぞれボイス付きで、多分これ、初めてで、スキルとか使った時に、なんか言ってくれるのかな。僕、ミッキーとか、みんなの味方だよ許さないとか、ドナルドやったら、とか言ってくれたり、グーフィーやったら、ソラソラって言ってくれるかもしれない。めちゃめちゃ楽しみでございます。ぜひ、これはコンプいたしましょう。でね、今回、そこまでね、コインをね、ちょっとね、貯めれてなかったんで、もう全部というか、出るまで引きます。出なかったら全部使う、切るという。そういう感じでいこうと思います。で、出たらもう結構早めに切り上げるかもしれません。ご了承ください。というわけで、早速、行ってみましょう。これ、声めっちゃ聞きたいよね。行きましょう。1回目来い。今なんか一瞬ため入ったから来るかと思ったけど、マリーちゃん。まずはマリーちゃん、猫型、なんとか。いや、なんかなかった。猫型の猫でございます。さあ行きましょう。それソラーちょっと一瞬ソラーかと思ったけど、ウッディでした。ソラーってみんな知ってるかな、ほんで。そのネタ知ってるかわからんけどもさ、ローディング、これみんな弾いてんのかな ?3 周年やから結構通信があれなんかもしれんけども、来い!うわぁ、来ない。来ないよ。いや、これ全部つぎ込んで、来んかったらほんと泣けるけども。グーパン!赤いな、お前。赤さ満点やんけ。誰よりも赤い。赤さにかけて右に出る者はいない。そういうキャラクター。セバスチャン。来い!後ろ差はもう一番。いやー、スヌーピーの方が上かもしれんけども、オラフゲットでございます。前歯が素敵。出る気配ないんですけど。出る気配がない。グッ!よし!よし!ソーラーじゃなくて、見て、ボイス付きっぽいマークめっちゃ出てる。30種になるとランダムで積む。あ、そうか、ランダムで積むんですよ。スキルも全然違うよね。ちごめん、ドナルドだけ全然練習してなかった。他はちょっと練習したいけど、ドナルドだけちょっと、どんな声やったかすら思い出せない。お、久々じゃない?エンジェル超久々な気がするけども。さあ、64万コインしかないぞ。さあ、ローディング。ローディング、俺の、うちの Wi-Fi の調子が悪いだけかな。え、よしよしええぞ !ZG ライン上に積む消すよ。ソラーソラー早く行こうよ、ソラーみたいなやつ。さあ、あとは許さないだけやぞ。許さない行け目玉緑の目玉の化け物、幼少期はめちゃめちゃに可愛いマイクちゃんゲットでございます。エンジェル、なんでこんな出んの?エンジェル結構、レベル5まで上がりましたが、私は今エンジェルを欲していない。今私が欲しているのは、三重四ミッキー。行きましょう!ドイ!あ、出た!やった!結構早めに出たんじゃない?こんな早く出ると思わんかった。やったぜ!縦や斜め、ライン上に積もうけど、縦や斜めやからもう。ふわー消すわけですわ。帽子見てジュリーかぶりしてたよ、みたいな。船耳めっちゃ貫通してるやん、これ。すげーな、こいつ。そうや。スヌがいない。今回ちょっとごめん。ゲストに引いていただきます。全部出たら終わるって言ってたけど、いつもゲストに引いていただいてるんで、その子にも最後に引いていただきます。というわけで、ゲスト登場。この子でございます。ドドドドドドン。ちょっと目線。スヌ様でございます。なんと、うちのね、スヌーピーがガチャを毎回引いてくれてるんで、この子に引いていただきます。そう。ディズニーと、スヌーピー、ピーナッツですね。ピーナッツの夢のコラボ。さあ、スヌのツムか期待しております。もしくはスヌーピーのツムツムというのをね、作っていただくと非常に私、嬉しく思いますが、さあ、今回はディズニーのつぶつぶやってるんで、ディズニーのつぶつぶを楽しみましょう。さあ、行きましょう。スヌがガチャを引く。せーの。いけ!こーい!白さ満点仲間でございます。
そう、オラフってね、スヌーピーにもね、兄弟でオラフっているんですよ。なんか太った子で、そのこと勘違いしたんでしょう。まあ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 、なかなか素晴らしいオチを作ってくれたのでよしでしょう。いや、よかった今回めっちゃ、いや、マジで、なんかもう、なんか全然喋れへんけど、やったぜ。というわけで、コインも節約できて、なんとコンプ、早速使っていきましょう。じゃあ、どうしよう、ミッキーから行こうか。最後にね、ミッキーは楽しみで撮っておきたいから、じゃあここからね、ガチャは終了したんで、いろんなツム使って遊んでいこうと思います。よろしくお願いいたします。楽しんでいただけたら高評価、よろしくお願いします。では、グーフィーの声、聞きに行きましょうか。マイセットして、とりあえずは、これかな。5、4のやつだけ使っていきましょう。いや、楽しみだね。いつ喋んの？やっぱスキル使った時かな。スキル使った。曲はないよね、でも。オッケー、曲ないよね。消した時、やめて、消さないでとか言われたらどうしよう。僕はまだ消されたくない。さあ、こうして、よし、つくぞ。日本語でもなかった。いや、日本語かな、一応。うわーって言ってたから、一応日本語と認定してもいいんかな。行くぞ。落ちてるだけやんけ、お前。全然三銃士っぽく、なんか、かっこよく銃とか撃つんちゃうの。もう一回行きましょう。やばい。このスキルは相当いけてるな。お、わーおーって言って落ちて、なんか、テンパってるっていう。犬がテンパってるっていう、そういうツム。行きましょう。もう癖になるね。これ毎回これなんか聞いてた癖になるよね。じゃあもう一回行きましょう。ちょっと待って、いろいろミスったから、こうして、これたまるね。オッケー。なんで落ちてんの、まず。そこね、ドラマをちょっと教えて。そこのドラマ性が。これなんか、ごめんなさい。僕ね、三銃士って、あったんすかね、映画とかで。もしで、なんか、こういう風に、落ちてるイベントがあったん。ディズニーランドとかでも、なんか落ちたんかな、エリザベス号みたいな。船から落下したシーン。なんかな。やばい。これ何回見てもやばい。てか何回も見たら癖になってくるよね、これ。このスキルちょっと危険ですよ、皆さん。ちょっとね、なんかね、体勢がなんていうか本当に痛そうなんですよね。体勢を今回、気にしながら見てください、皆さん。落ちてる体勢ね。落ちてる体勢を、待てよ。こうして。これたまるね。これたまる。行きましょう。ほい。壁にぶつかってる感めちゃめちゃあるよね。何があったん、君に。君に何があったんかちょっと気になんねんけど。まだ行くよ、まだ行くよ。お、わーお。一応日本語ですね。お、わーおは多分日本語でしょうね。お、わーおってでも英語でもあるかな。お、わーお。どうしよう、次英語やったらミッキーとかどうだ、ミッキーが。ね。I'm not you are 許せないとか言ったら、ほんとちょっとショックなんですけども、ミッキーのボイス気になると思いますが、次、ドナちゃんやろ。え、でもドナルドの声って、ええんかな？いや、ええんか。ドナルドの声ってことを言ったらあかんねんね、山ちゃんが。ね、確か山ちゃんですよね、日本の、声当ててる方は。山ちゃんって何やったっけ？え、本名出てこない、ごめん。本名が出てこないんですけども、超絶有名な声優さんでございますね。この前のね、声優ランキング、声優が選ぶ声優。いいね。ごめん、ちょっと喋っとうだ。もう一回ちゃんと言います。もう一回ちゃんと皆さんにお聞かせいたします。さあ行くぞ。かわいいね、でもやっぱり。ドナちゃんはやっぱかわいいね。でね、その、前ね、番組で、テレビでね、声優さんが選ぶ、声優ランキングみたいな番組やってて、それのね、1位になった方です、山ちゃん。本名が思い出せなくて、本当に今、すげえ悔しい。あと、エヴァンゲリオンのカジさんとかね、超絶イケメンの声も出せたり、あとね、映画の、吹き替えの声もいっぱいやって、とにかく、多岐にわたる、ほんとね、めちゃくちゃ有名な方が、ドナルドの声をやってるんで、これも山ちゃんがやってるのかな？気になる。でもなんか、テレビとかで、僕が山ちゃん、僕が、ドナルドの声を当ててますとかは言ってはダメという、そういう契約らしいです。みんな知ってるけどね。みんな知ってるけど、そういう契約で、そんな俺知らんけど、詳しい話しなかったらごめん。知ったかしてしまったかもしれんけど、なんかあんまり言ったらあかんという、噂ですが、皆さんはご存知でしょうか。でね、声優ランキングの話出てきたから、2位がね、悟空のね、声の、
マシャコさんでした。何マシャコ？もうさっきから俺名前ほんま出てこいよね。野沢、そう、野沢雅子さんが2位でしたね。いや、まあね、で、しかも最近野沢雅子さんが、なんか、これも噂かなわかんないですけど、噂で聞いたんですけど、ギネスですね。悟空の声をやった、声優としてやったというギネス記録に、乗ったらしいです。野沢雅子さんが。それぐらい偉大な方でございます。2位のね、野沢雅子さんも。いや、あのね、声優ランキングの番組めちゃくちゃ面白かったんですけども、ドナちゃんも、まあまあ、でも、まだレベル1やから、そこまで強さは出なかったけども、非常に可愛い。というか、声出んのやっぱええな。声出るんって、うん、なんか、親近感というか、使ってて嬉しいね。というわけで、ミッキー、行きましょうか。縦や斜めライン上にツムを消すよ。どんなこセリフ喋んねん、これ、ジュリーかぶりね。ジュリーかぶり、しかも耳、なんか貫通してるっていうのが非常に気になるところですけども、これはミニーが仕立ててくれたんでしょうか。では、ミッキー、使ってみましょう。よろしくお願いします。いやー、嬉しい。いくぞ。よし、ミッ、え？今、母って言わんかった？いきなり。あれ？ごめん。なんか一瞬聞こえた気がすんねんけどな。母って、俺のあれが空見えかな。母って聞こえてん。いくぞ。いくぞ。一人はみんなのために。三重師のセリフやないか、お前それ。オールオーフォーワン、ワンフォーオール、あ、逆か、ワンフォーオール、オールオーフォーワン、全然喋れ。お前なんで喋ってか、なるほど、今ドナルドが喋ったから、あの、ドナルド左におったから、斜めや。めっちゃええ、ちょっと待って、これ、激アツやないか。激アツ、激アツ。ちょ、もう一回行こう、もう一回行こう。こうして。テンション上がって、なんか、カツカツめっちゃ鳴ってるかもしれないけど、ごめん。どうしようね、この、カツカツ鳴ってまうよね。かっこええ、見た、今。4回目は、全員やるんや。じゃあ、多分次はミッキーだけから。ちょ、もっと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 やばい、これマジテンション上がる。なんかディズニーランド行ったレベルのテンション上がり方。これま、もう一回行こう。もう一回あと3回やろ。あと3回使おう。あと3回使いたい。あ、これ結構早く止まんな。かわいい。めっちゃかわいい。てかめっちゃ日本語喋ってた。ドナルドあんな日本語流暢やったんや。そこ、行くぞみんな。オールオーフォー、なんでオールオーって言ってもやろ。オールフォーワン、ワンフォーオール。ね、映画でありましたよね。昔の懐かしい映画。ちょっとほんまこれええわ。これ最高じゃない？で、こうして、こうして、これさすがにもう一回無理かな。これもう、ここで溜めて、で、すぐフィーバー。かわいいっす。そうやね、ここですぐフィーバー行けへんから。これでたまる、たまる。もう一回。グフ。いいよ。さあ、ラスト一回。ラスト一回使っていきたいが、さすがに厳しいか。惜しい。やったねって言った。やっぱじゃあ、出だしも、言ってたんちゃうかな、これ。いいわ、これ。っていうか、多分、レベル上げたら史上最強になるんちゃう、これ。タイムボム5個消してるしね、しかも。そんな気がする。レベル1でこれで。しかも、4回目が多分30ぐらい消しとったもんね、今。素晴らしい。というわけで皆さん、ご視聴ありがとうございました。楽しんでいただけたら、高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。いや、これはテンション上がるね。ぜひね、まだゲットしてない方も、目指してみてもいいと思います。これね、今月多分ね、他にもいろんなツム、登場すると思うんですけども、どうかわからんけど。いや、これはぜひ皆さん、ゲット目指してみてはいかがでしょうか？ご視聴ありがとうございました。それでは、次回もお楽しみに、ココロリンクゲームズのビー君と、スヌ様でございました。オラフを今回引いて非常に可愛らしい姿を見せてくれてました。ありがとうございました。では次回もお楽しみに。バイバーイ！